いいえ、違います。私とあなたとでは違うのです。私が消えたとしても悲しむ人はいません。でも高博さんはこの島にいる全ての人間にとってとても大事なお方です。そんな人が消えてしまう悲しさは私のそれと比べ物になりません。合計金額は6億2100万2564萌えですね。やめてください。高博さんに暴力を振るわないでください。この場で全額払えばよろしいのですよね。高博さん、星の銀貨の話を覚えてますか？あなたが私にしてくださったあの話。私もあのおじさまのように高博さんに一生分の幸せをプレゼントすることはできませんが、それでも高博さんが今日を穏やかに暮らせるぐらいのプレゼントはできますよ。これで十分足りると思いますよ、飯島さん。高博さんですか。あれ、なんだろう、なんか高博さんの顔を見ることができませんね。
ヒロさん、泣いてはダメですよ。私は多くの戦場で人々の傷を癒そうと思いました。なぜかはよくわかりません。ただそうしたかったから。でも私はある日を境に人を癒すことが困難になりました。一人の傷を癒すたびに数日間動けないような、私が何もできない間に一人、また一人、どんどんいなくなっていきました。最後の戦いで誰一人救うことができなかった。誰一人守ることができなかった。私は何もできません。ユハさんの時もお兄さんの時も、それは分かっているのです。でもね、タカヒロさん、それでも私、タカヒロさんだけは、タカヒロさんを傷つける一切のことからだけは、タカヒロさんを守りたいと思ったのです。他の誰一人救えなくても、タカヒロさんだけは。だって私、タカヒロさんのこと。
よ、高博。リニア嬢ちゃんの調子だがかなりいいぞ。一週間もすれば全開だ。あの設計書どうやって手に入れたんだ？俺があるとないとじゃえらく違ったぜ。レイだと？あいつと最近会ってないじゃないか。止めてしまってすまないな。誰ですか？そうですか。疲れました。帰ってください。